首がしてるね。大丈夫か？初めて見る子だね。道の方行っちゃった。もういないいない。うわ、背中逆立ってる。びっくりした。よく気づいたね。また来た。お家帰りな。手間を下ろしてるんだ。てるね。どこの子だろう。首をしてるよね。うんちする。おいおい。リー困ったね、あの子ね。迷子になっちゃったな。おはようございます。
い、こっちから帰ってるよ。来た来た。おはよう、カラス。カラス飛んでったね。はい。帰るよ。おいで。